お世話になります。一人でございます。今回ですね、ポケモン不思議のダンジョン空の探検隊を今後やっていきますので、その中古ロム開封をやっていきたいと思います。2個だけ買ったのでね。まあ、ちなみにこれ、不思議のダンジョンね、中古ロムでももう6000円とかするんで、非常に高値になってるんで、まあ、中身どうなってるか特に気になるところですね。あんま値段とは関係ないと思うけど。でですね、私、まあ、これ、初見プレイでね、今後やっていくんで、まだ内容全然知らないんですよ。なので、中身がすごいかどうかも判断できないんですが、もしね、すげえのあったら、さんがーってコメントお願いします。ということで行きましょう。はい、来ました。え、音楽ないの？音楽全然ないんだけど。え、音楽ないんだ。押した時の効果音すらないんだ。え、続きから、あ、全然、え、データも出ないんだ。別に何時間プレイしてますみたいな。この段階では。まあ、とりあえずちょっと続きからやってみましょうか。メインストーリー。ああ相当やってる相当やってるぞ !124 時間は相当じゃないか。これは。わ、ルカリオで、え、下画面でやっていく感じなの？え、ちょっと。え、ちょっと、待って、やばくない？これ相当すごいんじゃない？あ、なんかどうやって見るのかもわかんないわ。チーム。パルキア、え、パルキアいるじゃん。パルキアすげえじゃん。レベル100になってるし。やば。ポケセン的なのないの？はい、ここで、ガルーラ、ここは何なんだ？預ける引き出す。ここかな？引き出すかな？え、アシュライスカーフ、美しいスカーフ。え、これ相当やってんじゃない？あ、ポケモンではないんだ。うわ、相当これすごくない？やばいぞ。えぐいぞ。やばい、リンゴの数やばい、赤いグミの数やばい。やばいやばい、相当やばい。124まであるし。え、これ、え、やば、命の種とか多分なんかめっちゃいいでしょう。え、めっちゃたくさんあるんだけど。え、これプロアクションリプレイとかそういうのやってない？相当すごくない？これ標準なのかな。すごい、えぐえぐすぎない？これ、これはなんか、あ、しかもグラシリアの花あったぞ。シェイミーに使うと。あるんかい。空の贈り物とかもあるし。まあちょっとどんだけ珍しいかわかんないんだけど。だからちょっとこの珍しさを教えてください。あ、もう、アイテムほぼ揃ってんじゃね？預ける。預けるで、ああ、預けるものはないね。ポケモン、あ、これ B ボタンで早くなんだ。うわ、ルカリオ早っ。ルカリオ早っ。かわいい。ここかな？ポケモン。違うか。ここじゃないか。ショップ格好。お金はないんだ。お金は1円もない。ポケモン預かり所みたいなのないの？ネイティオ鑑定所。やっちゃう。それはいいわ。右側かな？ここじゃない？違う？エルキベル連結点。いや、ちょっとよくわかんない。ここかな？あ、銀行ね。あ、銀行には305,945円。これでもそんな多くない気がするな。さっき1000円ぐらいのアイテム売ってたから、そんなにめっちゃたくさんあるってわけでもね。あ、ここだな多分。あ、でもここ、お世話やラッキー。あ、卵ね。ここは何？ガラガラ道場。ああ、やめとくわ。え、ポケモン預け屋みたいなのないの？まだ右側にある。え、どこにあるの？え、預け屋なくね？ポケモン全部見たいんだけど。うわ、いっぱいポケモンいる。どこだ、右側かな。ポケセンないの？ああ、もうここはあれか。もうこれも全部多分進んでるよね。8まであって。シェイミーの里、光の泉、温泉。温泉ってなんだよ。温泉って、なんか急にシンプルすぎだろ。ちょっとここじゃないっぽいな。あ、ここじゃない？違う？え、違う？こんな。あ、ポケモンいっぱいいるぞ。ここじゃないか。なんかいろいろ書いてある。あ、違うか。依頼受け取るみたいな感じか。あ、編成所。ここだ、ここだ。きっと。
仲間を見る。うわやばくない？え、これマックスまで上がってるじゃん、きっと。攻撃、防御、特攻、特防、すべての賢さは得得した。最強状態じゃないこれ。うわいる、ルカリオ、リザードン。リザードンも相当強い、多分これレベル100だし、みんなやば。パルキアもレベル100 これ相当すごいんじゃない。不思議だね、不思議花、キャタピー、スピア、ポッポ、サンドパン、サンド、ライチュア、アーボック、オニオリュー。いや相当すごいね、珍しいのいないかな。まあ、この辺りは普通かな、割とそんな強くなってるわけでもなさそうだね。あーでもこの番号とか見る限り全ポケモン持ってるってわけでもないな。80、81、84とかなってるからね、その間のポケモンいなかったりするから、意外と持ってないポケモンはいるのか。ベイリーフ、爆風、まあこの私ほんと仕組み全然知らないんで。え、爆風レベル 1？ え、レベル1で爆風ありえんの？攻撃4、防御2、特攻2、4、特防2、そんなんありえんだ、すごチコリータ。あ、ミュウとかいいんじゃん、ミュウ2もいいんじゃん、レベル100だし。相当やり込んでるねこの人、おそらくこれやばいんじゃない。私の知識がなさすぎてなんか深いところに言及できないのが悔しいとこだけど、まあこれからクリアしますんで、まあ、そこはちょっとお手柔らかによろしくお願いします。はい、それで他いるか、他、うわっ、ライコーいるね。タケルライコーではないね、タケルライコー出てきてほしいね今後ね。エンテー来た、スイ君来た、バンギラスね、いいね。え、レベル1なんだ、レベル1でありえるんだ。ほう、赤くなってるけど、レベル43、まあ、特になんか変な感じはない。セレビーじゃん、セレビー、すごっ、これ相当すごいじゃん。え、まだまだいるポケモン、え、てかこんなポケモンの種類いるんだね。ポアルも赤くなってるけど、赤はなんだ、ちょっとわかんねえからな。でも赤すごいやつじゃね、赤文字になってるやつは多分。ラティアス、ラティオス、全部揃ってんじゃん。海王がグラードン、えぐ、あ、ジラーチもいいんじゃんすごいね、うわすげえ、めっちゃいっぱいいるポケモン。他には、あー、こいつらもいいんだ、ユクシ、エムリット、アグノム、あ、来た、ディアルガ。え、ディアルガ持ってんの？なんか私今回ね、空の探検隊を始めるのってなんかディアルガ、闇のディアルガをゲットできるみたいな感じで、新しい方法が発見されたということでやるって決めたんですけど、まあそれじゃないよね、さすがに。ヒードランもいるし、ギラティナーもう全部揃ってんね。クレセリア、まあ揃ってないのもいるか、456とか484486は揃ってないもんね。クレセリア、フィオネ、マナフィ、シェイミ、相当揃ってます。でパルキアもいるしね、すごレベル100だし。いやでもこのソフト相当進んでるってこと分かりましたね。まあそんぐらいかな多分見るところ。でそうだ、スペシャルエピソードの方見てなかったな。まあこっち何なんだろう全然知らないんですけど、え、こっちも枯渇の谷、暗黒の未来で、え、どうなんだろうこっちやったら。あ、こんな感じになってんだ。なんかガルーラがようわからん状態になってる。え、記録しない、強さ、ジュプトル強さを見る、これだけ。ちょっとわかんねえわこれに関しては、全くイライリストも見れないし、全然何か全然わかんねえ。はい、もう一個起動していきましょう。はい、行きましょう。ここで音効果音がなんないのがなんか不思議な感じ。わあ、初めからだ、マジかって感じでした。